着物を着る機会が増えて、旦那様が綺麗じゃねーって褒めてくれます。嬉しい。誕生無料着物着付け教室8、受講者募集中。着物姿で日本酒を飲みに行きましょう。一人で着物が着れるようになるけん、みんなでお出かけしましょう。あなたも無料着物着付け教室へ。みんな一緒に習おうや。みんな小さい日本和装、日本和装へ今すぐお電話を。